パラダイスロスト。絢爛たる歴史の名残と不思議な伝説に彩られた王国セレア。そのセレアに伝わる神秘の秘宝を探し求める冒険物語が今始まろうとしていた。ゲームシステムとしてはテンポのいいオートバトルシステムを採用して、その結果によってアイテムが5段階に成長していきます。そして成長するごとにグラフィックも変化し、特殊攻撃もできるようになり、数々のアイテムと古代の謎の断片を集めていくことで、セレアと自分自身の不思議に近づいていくのです。また本拠地ともいうべき船には7人の仲間の他に、宝剣をその神秘な技で研ぎ出す鍛冶屋と、7つの海を知り尽くした老いぼれキャプテンがいます。そして究極の宝物を展示する宝物庫もあります。アイテムコレクション RPG パラダイスロストはこの秋登場します。